届くんちゃいますか、いい感じで。はい、市役所前ご通行中の皆様、集まっていただいてありがとうございます。ありがとうございます。私たちが令和新選組でございます。はい、はい、反維新タイガースです。反維新タイガースです。しかも目の前には大阪市庁舎があります。はい、大阪市庁舎でございます。今日は5階に登庁しているらしいですね。お、我らが、私は大阪市民なんでね、はい、我らが市長が見てますか、聞いてますか、松井大阪市長見てますか、松井一郎市長聞いてますか、聞いていただきたいですね。はい、はい、令和新選組の大阪選挙区で参議院選挙戦っております八幡愛と申します。はい、比例代表区出ております。浅草キッド水道橋博士です。令和新選組です。令和新選組です。ありがとうございます。だんだんとですね、はい、もう土曜日までですけれど、どんどんと浸透していく感じが分かります。あ、本当ですか。はい、もう日本中僕回ってますが、比例区なので、はい、言葉が届くようになってきましたね。我々の主張が何か、我々がなぜこうして参議院選挙に立候補しているか、そうですね、言葉がだんだん、ちょっと僕のは反スラップ訴訟法案って難しい言葉だったんで、はい、届きにくかったんですが、はい、今はもう完全に分かるようになりました。あ、ですね、はい、皆さんにもきっと反スラップ訴訟法案ご存知の方がほとんどだと思うんですが、はい、初めましての方もいらっしゃるかもしれないですね。初めましての方もいらっしゃいますか、ね、はい、反スラップ訴訟法案について当案と言いますか、はい、当事者なんですよね、はい、そうなんです、うん、このことから喋っていいですか。いいですよ、もちろんです、もちろん、せっかくね、もう書いてもうたら困るんで、はい、はい、2022年の2月の13日のことです。皆さん SNS やられると思います。ツイッターを僕もやっていまして、そのツイッターで、YouTube をで紹介したんですね。引用文付きリツイートという形で、松井一郎市長の闇、あるいは維新の闇というように題されたサムネがついた YouTube でした。内容は松井一郎大阪市長のですね、生い立ちについて描かれていた。また彼がですね、松井一郎大阪市長はですね、裏口入学をされていると、それ10年前に記事になりました週刊文春です。その裏口入学について訴えを起こしてないんですね。ほぼ公人としてはそれを認めたことになると思ったので、僕自身は週刊文春連載してましたので知ってましたが、まさか訴えていないとは思ってなかったんですね。そのようなこともありまして、もしここに描かれたことが事実ならば訴えるべきですよというふうに進言させていただきました。その一文に対して2月13日中にですね、松井一郎大阪市長が名誉毀損の裁判でこちら勝っておりますので、水道橋博士は法的な手続きを取らせていただきますっていうふうに書かれました。もちろん大権力者ですから、そのような一文を書かれること、あるいは訴えられること自体が初体験ですから、僕も正直言ってパニックというか、ビビりましたね、驚きました。まさか本当に僕は法廷に引きずり出されるのだろうか、その時は怯えました。しかしその後、松井大阪市長がですね、水道橋博士をリツイートした人、博士は影響力があるのでその人も訴えますというふうに書かれました。つまりは一般の市民ですね、皆さんの中でもリツイートされた方はいるかもしれません。いいねをしたり、あるいはですね、これ後から呼ぼうと思ってポンと押しただけの方いるかもしれない。そういう人をも訴える、僕はこれ本当に許せないと思いました。なぜならばそれは権力者の横暴であり、裁判権、訴権の乱用、これはスラップ訴訟って欧米では言われるんですが、 SLAPP 略称なんですね。スラップ、頬を放つ、その言葉にかけてありますが、まあ戦略的な意味合いにおいて口止めに使われるんですね。権力者であるとか、あるいは国であるとか、あるいは大企業が、一般の市民の人たちが告発したり、パロディにしたり、あるいは揶揄に使ったりするような言葉を、損害賠償を請求し黙らせる、
主にそのような裁判をスラップ訴訟と言います。欧米、特にアメリカでは30州にわたって反スラップ訴訟法案成立しております。禁止されています。特に権力者が一般市民に対してすることは最も反民主主義的な行為であるとされています。僕自身はその思いに駆られて抵抗し、訴えられること、それすらも覚悟をしていました。その後2ヶ月にわたってそのままの状態、晒されたままですね、2月13日から4月30日の訴状が届くまで皆さんと共に不安に陥れられていました。4月15日に訴状が届き、550万円損害賠償を突きつけられ、5月30日には第1回口頭弁論がこちら大阪地裁で行われました。僕は出席しましたが、松井大阪市長、もう目と鼻の先なんですが裁判にも来ません。そしてこのスラップ裁判っていうのは松井大阪市長いくつもやっていますが、盗聴した事実がまるでないんですね。裁判にも出ていかない、代理人を通じて手続きだけやって訴訟を乱用し人々を苦しめる、中には生活保護を受けているシングルマザーの方、その人から和解金取りながら、そして詫び状を書かせる、そのような非道なこともしていました。その告発本人から受けています。もちろん名誉毀損成立すれば松井大阪市長にも訴訟あります。訴えることもできます。しかし権力者が一個人一市民を裁判で訴え、そしてそこには1ミリも彼や彼女たちに考えも及ばない、裁判にも出廷しない、代理人やらせてお金だけむしり取り、そして口封じをする、最も卑怯な点は口封じなんです。僕はこの裁判1年以上かけて戦います。裁判について最も問題なのは日本ではブラックボックス化です。裁判になると政治家を含めて現在係争中なのでコメントを控えさせていただきます。このような答弁が続きます。これは僕法律で決まってるかと思ったら違うんですね。裁判官の心象ノイズを小さくするっていうのが必勝法であり、裁判の中ではそのような外野で騒いではいけないっていう、まあ不分率があるんです。そのため皆さん誰が何を争っているかほとんど裁判について知らないんです。裁判の結果が知らされるのは判決が決まった1日だけ、その後は忘れ去られていきます。だからこそ皆さんが裁判というこういう民主主義を成立させる要件に対して人ごとになってしまう、裁判を可視化する、それは重要な民主主義の過程です。しかも乱用する人が現れている、訴訟を乱用している権力者が次々と現れている。もちろん維新の3人が一番その元凶だと僕は思ってます。橋本徹、吉村知事、そして松井一郎、何件この裁判を抱えているんだ、皆さん知らないと思いますが調べていただきたい。彼らはそのようにしてマスコミを支配し、個人に表現の自由を与えない、そのような非常に権力におごった政治を推し進め、大阪を得意な場所に変えていきました。僕はそれについて抗議したい、もちろん裁判も勝ちたいと思いました。5月15日川崎溝の口に行ったところ、山本太郎代表が凱旋をしておりました。その時にもし令和新選組で法律を作ってくださいませんか、国会で反スラップ訴訟を作ってもらえませんかと手を挙げて質問しました。山本太郎代表が水道橋博士や当事者被害者なんだから、ご自身で国会で作られてはどうですか。わずか1ヶ月半前のことです。そこから電源機的にこの参議院選挙に出馬することになりました。ですから準備は何もできてないと思います。この選挙戦の中でも松井一郎大阪市長の遊説にたまたま横浜でぶつかり、その時にも僕が一人だけ目の前で聞きながら最後に質問しました。4000人の一般の市民の方、僕自身は裁判を受けてる、まあまさにその渦中の中にいる、
でも4000人の市民の人を解放してください。彼らを訴えないと言ってください。そこだけは約束してほしかった。なぜならば、その4000人の人たちはほとんど何の罪もないからです。ただただ不安に怯え、もしサラリーマンだったら、僕が陥ったように、権力者と裁判にしてる奴は面倒な奴だ。あるいは、何の理由かわからないが、この人は問題がある人だ。そんな風になっていくんです。しかも、そこに300万、平均で言えば300万です。訴訟を突きつけられたら、皆さんだって会社を辞めざるを得ない。僕がテレビのレギュラー、ラジオのレギュラーを、しばらくの間休んでくださいって言われる、そのような理由にさらされていくんです。だからこそ、松井大阪市長には、今僕は裁判を受けてる。でも他の4000人の人は全く関係ないんだ。だからそこの部分に関しては、訴えはしないっていう言質を取りたいんです。今日も2時からですね、記者会見を開く予定でした。5回僕囲み取材のところまで行きました。記者クラブがあり、そこに申請をしなければ記者として入れないということで、腕章をもらい、僕自身はルポライティングの経験が何回もあります。十数冊の本もルポライティングで書いています。このような条件の中、僕が記者になれない理由はないんです。芸人も記者も同じです。名乗った時点でその職業は発生します。皆さん市民一人一人が記者なんです。それを直接僕は質問するつもりでした。しかし、幹事社の毎日新聞の記者が僕のところへ来て、このような前例がないので、囲み記者会見に出席できませんと言います。僕自身は、そこに立って見学をさせてくださいと言いましたが、10分後、囲み記者会見そのものが中止になりました。どうです皆さん。一市民が、市長が記者会見をする。しかも以前に、水道橋博士が来るんなら記者としてここに来いって言ったんです。記者会見で。その人がこうやって逃げ、5階にいるにもかかわらず、こうして目の前で凱旋しているにもかかわらず、逃げ回る。顔を合わさない。後ろめたいとしか言いようがないでしょう。恥ずかしくないのか。皆さん自身が僕なんです。僕はあなただと。あなたは僕だと思っています。水道橋博士って名前、ここに書いていますが、一人一人皆さんの名前を書いていただきたい。皆さん本当に忙しい。毎日生活に追われる。その中で僕自身はあなたのために、いや、僕があなただから国会で戦える、法律を作れる、そしておごれる権力者に対して噛みつける。僕はあなたです。あなたは僕です。僕自身、小さな今まで小石でした。本当に路傍の石だと思っていました。浮き草家業の芸人という生活、誰でも代わりがいるんです。でも国会に出ることによって、今回の選挙、自公が圧勝すると言われる、無風だと言われている、その無風の中に、必ずや波を起こす、一心を投じる、一石を投じることによって波紋を呼ぶ。その波紋、皆さんも一人一人小さな石を持ってるんです。7月10日、一回だけ、皆さん一緒に石を投げませんか。そして波を起こしましょう。八幡愛とともに、天の川に波を起こしましょう、7月7日。ありがとうございます。そして投票用紙に、今日願い事を書くように、7月10日に、大阪の人は八幡愛と書いてください。お願いします。八幡愛を通したい。ぜひ、ぜひ皆さん、大阪からこの代表、若い女性を送りたい。そして今までの古い、老害による政治、それをやめていきたい。そう心から思っています。令和新選組から立候補してます。浅草キッド水道橋博士です。ありがとうございました。ありがとうございます。2枚目の投票用紙は水道橋博士でお願いいたします。私は1枚目、水道橋博士は2枚目でお願いをしたいんですが、私もですね、反維新タイガースって言って一緒にやってるんですけど、博士と同じで自分で吐いた言葉が自分に返ってきたんですよ。で、何かっていうと、2019年に令和新選組が立ち上がりました。で、その時に私はちょうど3年前ですね、東京の開票速報の本部にいたんですよ。で、一ボランティアとしてその結果を見てました。で、順次に、議席が決まっていって、令和さんね、とりあえず2議席確保できましたねと、参議院選挙。で、そこでいつものように山本太郎代表がですね、言うんですよ。何か質問のある人みたいな。その開票速報の場でも質問を受け付けた。で、そこで私前列に座ってたので手を挙げました。山本さんと、
あのよく、まあ、昔から知り合いなんですけどね、10年ぐらいは遠目で見てたんですけど、あの当てていただいて、で山本さん良かったですねと、令和新選組って、でもねって、これ東京の盛り上がりでしょって、これから先大阪維新ものすごいことになるから、早く令和は維新を潰しに来てくださいって言ったんですよ。それが2019年、その後私自身が衆議院選挙一緒にやりませんかって言って、でこの大阪1区、大阪1区でもともと衆議院選挙を戦う予定になっていて、あ、自分で誰か倒してくださいよ山本さん、令和やってくださいよ。でなんでそういうことを言ったかっていうと、当時はまだ3年前ってこんだけ維新やばいっていう話は東京にまで届いてなかったんですね。でそれを言っても、え、そうなん、なんでなんて、でも私たちは知ってた。だってテレビつけたら毎日のように、あの吉本芸人とその吉村知事を称賛するようなことであったりとか、まあ、当時は市長でしたけど松井さんを称賛するようなことであったりとか、もうあのプロパガンダが始まってたんですね。でこれおかしいなと思って、であともう一つやばいなと思ったのが、こっから個人的な話なんですけど、私ね、まあ、大阪を代表する某テーマパークのあのまあ、株主とか、あとその近隣に住んでる人とか、まあ、お世話になった人たちが呼ばれるパーティーにお誘いいただいて、あの政治活動とかする前です、参加したことがあるんですよ。で普通になんかその、ね、ホテルみたいなところで会食をしてたんですけど、あの当時の大阪 の、ね、あの松井知事だったかな、あの出てきてはってベロッベロなんですよ。ベロッベロで大丈夫かなと思って、その時私兵庫県民だったから何とも思わなかったんですけど、こんな公の場で、でしかもいくらね株主でクローズドな会だからといって、自分がその要は来賓で呼ばれてるんですよ。来賓で呼ばれていて、であのこれからの大阪をね、そのまあ企業側が盛り上げるので、あのぜひ、松井さん一言お願いしますの時にもう千鳥足で出てきて、でもなんかとりあえず大阪あの頑張ろうみたいな、と思って、すごくそれは衝撃だったっていうことが頭にあって、でそんな状態なのにテレビつけたらすごいもう維新最高みたいな、維新がこの大阪を変えてくれるって、でもトップがそんなんなんですよ。要はすごく舐められてんなと思ったんです。ですごい悔しくって、でその思いがあったから令和新選組の代表が、まあ、2議席送り込んだその日に私は質問してどないかしてくれって言ったら、その後に私が戦うことになる。そしてまあ衆議院選挙の時は比例に回ったんですけど、今回はもうあの正々堂々と参院選挙で維新2議席も取ってますからね。自民、維新、維新、公明、この席を1議席落とすならやっぱり維新落とさなあかんやろっていうことで真剣に戦う決意をしたんですよ。で最初はねすごいバカにされました。最年少候補者なんです。34歳、今18名立候補してるんですけど、その中で私34歳一番最年少で、令和新選組としては割と早めに昨年の年末にはあの八幡愛を立てるぞって言ったんですけど、すごいバカにされた。こんな維新帝国でね、あの令和みたいなあんな出てきて何になんのって言われたし、しかもそれは野党からも言われたんですよね、また令和なんかそんな目立とうとして野党の票割りに来てみたいなことも言われたし、もしくはなんか、あ、偉いねって、なんかもう負けるって分かってんのによう手挙げてね、あの腹くくって偉いねみたいなことを野党の人たちからも言われるんですよ。ですごい腹立って、だから勝たれへんねんでって、前回の3年前だって維新に2議席やられてるんですよ。で今回も維新に2議席持っていかれるようなもう情勢が出てるじゃないですか。これ取り返さないといけない。でね、維新に政治を大阪こが預けましたけども、何が起きたかって言ったら経済衰退しちゃってるんですよ。でもうまいこと巧みにテレビとかメディアを使って私たちは洗脳されてる。なんか知らんけど大阪ってかっこええやん、大阪ってすごいやんみたいなイメージされてる。それは世界を震撼させたコロナの時だってそうだった。大阪一番やばいし、ここ大阪市ね、一番人亡くなってるんですよ。東京の方が感染者数多いのに大阪市内の方が人死んでるんですよ。おかしいじゃないですか。それやのにあの吉村さん頑張ってんねとか、まあまあ松井さんちょっとねなんかあの天がっぱとかなんかちょっと変なこと言ってたけど、まあまあでも維新としてはあのまあ頑張ってんちゃうかみたいな評価になっちゃうわけですよ。でね、おかしいでしょってあのみんな他も言いますよね。人死にまくってますけど大丈夫ですかって言ったら、いやいやいやって年寄りやからって言うんですよ。もうこんなねひどい優生思想ないんですよ。年寄りがいるあの高齢者施設、そこでクラスターが起きたんでしょって、それは仕方ないやんみたいなことを平気で維新の議員さんって言うんですよ。で吉村知事だってひどいこと言いました。人工呼吸器若い子に回したってみたいな、命のねトリアージって言葉までその彼の口から出たんですよ。
行政とか政治家が絶対口にしてはいけない言葉、すごく鍛錬をされた、すごく経験を積んだその専門家がと、あのひどい災害が起きた時とか、ひどい紛争とか戦争とか何か事件が起きた時に、泣く泣くその人の元で順番、治療の順番を決めていく、これがトリアージですよ。これをコロナの時にトリアージって言葉を使った、もうこれがもう維新の政策を表してるんです。そうだそうだ、こんなひどい話がないですよ。でこれね、ここのね、結局ボスというか一番上でいるのが松井さんでしょ。でこれもどうかなと、あのそれは関係ない、俺は市長だからっていうのは通用しないと思います。そういった考えのもとに集まった人たちですから。だから私はもうこれ絶対このままだと大阪むちゃくちゃなる。で今もむちゃくちゃなってんのに、なんか知らんけどテレビつけたらあのみんな称賛してね、1月の1日からお昼間にね、橋本徹さんとかね、松井市長と吉村知事と出てきて、あの元旦番組やってるんですよ。でなんかね、3人でね、ニヤニヤしながら、次の総理大臣、未来の総理大臣誰だと思いますかって言ったら、吉村知事とかってね、あのフリップ出して、当の吉村知事は照れながら、いや俺は小泉孝太郎とか、何を見せられてんねん、1月1日からね、この茶番っていうね。え、私はびっくりした。で後にこの番組は BPO に入るんですよ。でもね、私スポンサー調べました。まあここであえて名前は言いませんけど、大阪を代表する企業ばっかりですよ。まあ、大阪っていうのはもともと力があります。日本を代表する上場企業が大阪からスタートしてるんですよ。でその企業たちがしっかりついてる、銀行とか飲料水とかね、もう含めいろいろいろついてるわけですよ。でそれを言うと、その擁護する人たち、まあ維新者って私は勝手に呼んでますけど、その人たちはいやいやそんな内容知らへんかったから仕方ないやんみたいなこと言うんですけど、私とか、まあ、博士もそうだと思いますけど、テレビの人間からするとそんな内容わからないわけないんですよ。だってスポンサーの悪口は絶対言わないわけですから、その番組内である程度の趣旨を分かった上でスポンサーにしてるんですよ。ということはやっぱり大阪がもうどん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 ぐるになってきてるんですね。でもね、企業ばっかりを責められない、私は。私がその企業の、あの、上の社長とか、ね、あの、CEO みたいやったら、そらスポンサーしますよ。だってスポンサーしたら絶対帰ってくるもん。万博やるんでしょ？だって。エキスポ2025って、みんながコロナでしんどい時にずっとここに、エキスポ2025っていうジャンパー着てたじゃないですか、吉村さん。あの刷り込みもひどかった。自分たちに恩恵があるんですよ、企業にとっても。だからそういう一握りの富裕層のための政治をもうそろそろ終わらせないといけないし、ちょっと大阪の皆さんも本気出して次投票ね、維新以外に入れないといけない。まあもちろんね、令和に入れてほしいんですよ。でも本当にね、とりあえずビールみたいな感じでとりあえず維新って入れてたらめちゃくちゃなります。本当にそれをね、私はもう松井さんにも言いたいし、ほんでもうちょっとだけいいですか、ね、松井さんね、何しとんかな思って、まあ、今日はいらっしゃるそうなんですけど、最近ね、京都によう出かけてるんですよ、はい、大阪のことほったらかして。いやもう市長が公務をほったらかして、うん、はい、この政党のね、応援に入るっていうのも公務ですから、うん、いるのが当たり前なんですよ。知事も市長も応援に入ってらっしゃるけど、ちゃんと公務があって、次々、しかも今コロナ第7波かな、はい、今来てますから、うん、大阪もどんどんと上がっていってますよ。医療が逼迫するに決まってるんですよ。最前線で働いてほしいに決まってるじゃないですか、はい、どうぞ。で京都でね、何言うてんのかな思ったら、京都のことは京都で決めようみたいなこと言うてるんですよ。いや大阪から来て何言うてんのかなと思って、大阪の市長は何言うてんのっていう、堂々とこう維新の会みたいな代表松井一郎ってやってるんですよ。全然関係ないし、まあ、京都を取りに行ってるっていうのもね、もちろんあるんですけど、でね、京都府民のこと、京都のことは京都で決めようってキャッチコピーみたいに日本維新の会が今流してるんですけど、これどっかで聞いたことあるんですよね。大阪府民のことは大阪府民で決めようって私たち令和新選組散々言ってきた。何かって言ったらカジノ IR の反対の署名ですよ。カジノ IR 万博、これをこのままやっていいんですかって、住民投票をみんなに求めていこうって、大阪府大阪市に求めていこうぜっていう法定署名を集めたんです。その時のキャッチコピーなんですよ。大阪府民のことは大阪府民で決めようって言ってきた。でそれ無視しつつあるのに、京都行って京都のことは京都で決めようって言って、で、あの、何や、ちょっと見ていいですか、ね、京都のことは京都で決めるべき、もちろんそれは当たり前って書いてるんですよ。ここまで書いてるんだったら、大阪の皆さんね、署名参加された方とか署名集められた方いるでしょ、これも当たり前って言ってるから、絶対住民投票させないといけない。私それ、そう、昨日の投稿です。皆さんスクショ取っておいてください。
松井さんの写真入りでありますよ。京都のことは京都で決めよう、これは当たり前って。大阪府民のこと大阪府民で決めましょうよ。是非を問う、住民投票、これカジノあかんでって。大阪市民の人いますか？大阪市民、大阪市民、私もですけど、大阪市民のね、みんなで使える790億円ですよ。1円も使わへん言うたのに、あの夢島っていう土地を鳴らすためにですね、つぎ込まれてるんですよ。この790億円っていうのは間違いなく私たちの財産ですからね。これつぎ込んだで、私それ腹立ったから傍聴行ったんですよ。これを決定する時の傍聴。ほなもうね、いいんですよ、いろんな人がいいんですよ、いいんですけどね、一市民が見に行ったんですよ。こんなんですよ、椅子どないして座ってんのと思いながら、これで言って、な、言った言葉、もうしゃ、いやもう仕方ないねんみたいな。当時ね、もうね、いろいろ埋め立てなあかんかったし、蓋開けてみてなんか出てきたの、いろんなもんって。それはもう当時のその大阪の責任や、俺全部やらなあかんやんって言うんですよ。関係ないじゃないですか、私たちからすると。でそれはまあ100歩譲ってちゃんと土壌ならしをしないといけない、マヨネーズ化のそのね、土地のね、きれいにしないといけないっていうことがあるんだったら、そこにいらっしゃる外資のカジノの人たちにお金出してもらえばいいわけじゃないですか。それを松井さんが、いやいやもう俺らがこれまでやってきたからちょっと責任取ってやるわみたいなカッコつけようんですよね。え、腹が立つっていうね。まあむちゃくちゃですわ、本当に。だから大阪市民は特にね、怒ってほしいんですね。はい、こんな感じです。はい、どうもありがとうございます。はい、皆さん一緒になってね、はい、八幡愛を国会に送ってですね、大阪の問題全部全国区で披露してもらって、いかにおかしいかっていうのを、うん、僕も国会を可視化すると言ってます。なぜなら僕はもう9000日も毎日ブログを書いてるんです。1日も欠かさず。それを国会にやってもやる、裁判の過程もやる。そして松井一郎一体何をやってるのか、今まで何をやってるのか、僕自身が調査権を得ることができます。さまざまな不正が僕はあると思います。彼が隠していること全てを明らかにします。この目の前で言います。大阪府、大阪市民は日本の中でおかしい人だと思われてます。MBS の番組を見て、正月の番組を見て、一体大阪はどうなったんだと。一部だけファシズムが支配している国か、出島か、本当に、まあ日本の中にある常識が全く通用しない地区になってます。それを変えなきゃいけない、皆さんを解放しなきゃいけない。こんな圧政をやってる、そして成長しているなんて言葉がある、言ってますが、維新政治で成長なんかしてませんよ。都道府県レベルで言えば半分以下です。大阪は成長してないんです。どこの地区行ったってトイレはきれいになってます。教育費は無償化の方向に行っています。どこでも同じです。そのことを皆さん大阪の方は知ってですね、我々令和新選組とともに7月10日に団結し、皆さん今の予想をひっくり返してほしい、皆さんが連絡してほしい、皆さんが横に広げてほしい。ぜひぜひ我々令和新選組に応援を、そして一票ください。よろしくお願いします。お願いします。7月10日参議院選挙がございますからね。1枚目の投票用紙は八幡愛、大阪選挙区は八幡愛でお願いします。そして2枚目は水道橋博士でお願いをいたします。はい、ね、こういう話をしてると維新にばっかり令和文句言ってるんやから、そのね、地方選に出ればええやんってね、私も言われるし、多分きっと博士も言われたことがあると思うんですけど、国政選挙だから大事なんですよ。国政選挙これ逃すと7月10日3年間やってこないと言われています。で、国会にね、今ね、私たちの代表です。参議院選挙確認しておきます。これ大人の方でも割と質問多いんで確認しておくんですけど、参議院選挙って6年、解散がないんですよ。で1回選ばれると6年間椅子に座りっぱなしです。でただ選挙の時期は3年に1回やってきます。3年に1回半分がずつ席替え選挙みたいなことになるんですけど、今回7月10日選ぶ人、6年間ね、仕事しようがサボろうが何しようが、自分の懐だけを肥やそうが、6年間座りっぱなしなんですよ。そこに我々のこういうね、大阪めちゃくちゃやんかとか、大阪全然成長してないやんっていう話を国会に届けないといけないのに、そこのうちの4つの席のうち2つがもう維新やって言われてるんですよ。絶対自分たちの悪いこと言わないじゃないですか。だから絶対大事なんです。国政にしかできないこともあるので、ぜひそこは私たちに力を貸してほしいんですね。諦めずに、この大阪こんなことなってるんやけどっていう話を国会にまず持っていかないといけない。
で、その国会で予算をいっぱいちゃんとその大阪に下ろしてもらって、ちゃんとその予算を自分たちのお仲間じゃなくって一人一人に回していけるような住民サービス向上させるような、そういった政府を作っていかないといけないので、やはり令和新選組は1議席でも多く取らないといけないので、どうか皆様、ご協力ください。皆さんには大丈夫だと思ってるんですが、横に広げてください。1枚目は大阪選挙区八幡愛、そして2枚目、水道橋博士でございます。これ私選管確認したんですけど、はい、ひらがなでも OK です。あ、ひらがなでも OK だそうです、うん、あの漢字がね、水道橋博士で OK ですね。苦手だっていう問い合わせもたまにあるんですよ、はい、博士の博っていうところの点を忘れがちっていうのが多いんで、うん、画数が多くて申し訳ないです。はい、なのでぜひ誰もが見て水道橋博士と分かる字で書いていただいて、国会に押し上げていただきたいなと思っております。はい、はい、もう一点だけはしてください。どうぞもう一点だけ。皆さん、松井一郎大阪市長率いる日本維新の会を投票される方、今自民公明の勢力がやや落ち、その補完勢力として、いや投票先として維新が伸びているっていう話が今事前調査であります。皆さん一人一人胸に手を当てて考えてください。松井一郎大阪市長、めったに登庁しないのに、登庁してはツイッターを更新して改憲、憲法改正についての言論をやります。そして核シェアリングにも言及しています。核を持ちたいということを隠さないんです。大阪から始まるんですよ。戦争に行ける国にする、憲法を変えて子どもたちを戦争に行かせる、そういう考えをしている人間、最も右寄り、自民党よりも日本維新の会の方が右に寄っています。それを公言してます。そういうところの一人一人、皆さんが共犯者になりますよ。絶対に戦争させてはいけない、憲法を変えてはいけない。誰もが年長者になり、戦争を知る世代から受け継がれたその言葉、その信念、そこを曲げてはいけません。大阪市民の方、皆さんが憲法を変える一人一人になってしまう、そう思ったら止めてほしい。絶対止めましょう。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、今日はですね、この後博士はこの後どこか行かれますか？囲み取材をやって、その後また一緒にここで、ここじゃないですよね、京橋にも行きますよ。あ、そうです。はい、ちょっとわからないです。ごめんなさい。はい、この後ですね、6時に京橋で、私たち、ちょっとこうイメージをまた変えながらですね、楽しく今度は政治をエンターテインメントにしていこうということで、6時に京橋の駅前で、水道橋博士と八幡愛斗で、はい、イベントをやりますので、はい、ぜひそちらもお立ち寄りください。はい、はい、お疲れ様でした、はい、それではここは一旦終了して、はい、ありがとうございました。警備員の方ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。お騒がせいたしました。愛護させていただいてありがとうございます。どうもすいません。はい、ありがとうございます。ご通行の皆さんにご迷惑をおかけしました。どうもすいませんでした。おかけしました。ありがとうございました。暑い中集まっていただいてありがとうございました。皆さんお世話になりました。ありがとうございます。囲み取材なんですけど、ちょっと向こうの川沿いの日陰の方で行きますね。ちょっとお時間もらいます。もうあれや。ありがとうございます。ちょっと休憩入れましょう。あ、わかりました。はい。